はい、どうもこんにちは、テディです。いきなりのね、早巻きの紹介ですみませんでした。改めてチャレンジについて説明したいと思います。隠されたチャレンジのカテゴリーが答え、タイトルが一刻も無駄にはできない、内容が33分台以内に限りの王座をクリアするというものになっています。おすすめのロードアウトについて、スペシャルがシェルショック、モッドは危険区域、弱点照準、フルロードとなっています。ボス戦が長引く可能性がありますので、追加ダメージを与えられる弱点照準をおすすめしたいと思います。特別訓練を持っていかれる方もいるんですけれども、スペシャルのゲージを貯めるのに消耗品で補いましょう。ここからはおさらいということで、改めて要点だけ説明していきたいと思います。ウェーブ1とウェーブ2の開始にですね、ダブルポイントとニュークを使ってジョルトを貯めましょう。1人だいたい5000ぐらい貯まると思います。ジョルトが貯まったら一気に境界まで扉を開けていきます。ウェーブ1のゾンビはそのまま倒し、ウェーブ2のゾンビは残しましょう。そして以下のことをすべてウェーブ2のうちに終わらせます。ラジオ調整、信号弾、ワンダーバースの作成、天秤の調整、スマグラーの武装、プロジェクター、これすべてウェーブ2のうちにすべて終わらせます。ここまでの目標時間は開始から5分となっています。ウェーブ2の工程が終わったらゾンビを倒して次の工程に進みましょう。ウェーブ3で博物館に全員で集合してナチスの斧を取得します。この動画では、踊り子のダガーの工程をやってしまっていますが、全員で博物館に集合してナチスの斧を取得した方が早いです。お次にウェーブ4で踊り子のダガーを取得します。ウェーブ5でスマグラーの部屋を訪ねてバットを取得します。すべての強化近接武器が揃ったら、境界横の扉の充電を始めます。ここまでの目標時間は開始から10分となっています。ウェーブ6から8にかけて秘密の扉の充電と石像の工程を進めます。石像についてなんですけれども、自力でやるのもいいんですけれども、謎解き用のアプリがありますんで、テクノロジーを駆使して確実に早く進めましょう。アプリに関しては動画の説明欄に URL を掲載しておきますのでご覧になってください。石像の工程が終わったらマックスアモを使ってすぐにポットに乗りましょう。飛行船に乗るまでの目標時間が、開始から20分前後となっています。ボス戦は約10分ぐらいを目安に頑張りましょう。ワンダーバスをですね、壁吹きを買って拾い直すと、弾薬が 100% に戻っていますので、そういった使用も駆使しながら、時間短縮を目指して頑張りましょう。ウェーブ0の開始からエンディングムービーが始まるまでの時間がカウントされているようです。自分たちの記録は33分49秒、こちらの時間でアンロックが確認されました。自分がフレンドのお手伝いをした時に33分58秒の記録が出たんですけれども、その時はアンロックされませんでした。49秒から58秒の間にアンロックされるされないの境界線があるようです。さて、説明は以上となります。33分っていうすごいね、早い時間でクリアするのってすごい難しいと思うんですけれども、ぜひ練習して頑張ってみてください。これまでの工程をテキストに起こしてメモで残しています。そちらを動画の説明欄の方に掲載しておいたので、ぜひご覧になってください。この動画がいいなと思った方は高評価、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。テディでした。